どうもどうも、まさとです。ただいま関西国際空港へ向けて車を走らせております。今回はですね、鹿児島熊本旅ということで、5年ぶりに鹿児島の方に帰って、そしていろいろ観光しまくって、であと熊本の方にもね、ちょっと寄ってみたいなというふうに思います。前回はですね、この関西国際空港へつながる連絡橋が台風の影響でですね、タンカーが激突して通行止めになって孤立してしまうという事態が発生しておりました。ここがね、止まってしまったということで、観光を利用することができないという状態が続いてたんですね。で、もう予定してた鹿児島帰るのが、5年前できるかできないかという瀬戸際の状態だったんですけれども、なんとか工事の方が間に合って、やっと通行できるようになって、無事に鹿児島帰ることができるようになったというヒヤヒヤの旅が前回でございました。そして今回はそれから5年後ということで、また改めて鹿児島の方に帰ろうということで、ただいまこの連絡橋を通って関空を目指しているところでございます。今回利用する飛行機はピーキなので、第2ターミナルの方へ向かっております。第2ターミナルに駐機しているピーキの飛行機が見えてまいりましたね。こちらから飛行機に乗って鹿児島の方へ旅立ちたいと思います。はい、第2ターミナルです。今回はね、ちょっと余裕持って早めに着いたので、しばらくここで時間潰して、飛行機の方登場したいと思います。搭乗時間になりましたので、飛行機に向かって歩いて移動しております。ということで、離陸のお時間となりました。これから関西国際空港を飛び立って鹿児島へ向けて空の旅スタートです。はい、離陸いたしました。5年前の前回は雨だったんで、外があまり景色が良くなかったんですね。でも今回は、晴天ということで、外を見ることが、できました。11時に飛び立って鹿児島に着くのが12時15分ということで、約1時間15分の空の旅となっております。陸地が見えてまいりました。ただいま12時過ぎでございます。こちら鹿児島ですね。もう少しで鹿児島に着こうとしております。ご覧ください、桜島が見えてきました。
桜島の方はですね、明日行く予定となっております。はい、無事に鹿児島空港に着陸いたしました。鹿児島到着いたしました。はい、ということで予約していたレンタカーを借りてここから南へ1時間ほどドライブしたいと思います。いつも鹿児島戻ると行く場所にこれから行きたいと思います。鹿児島はね、どうしても車がないと移動が結構不便なんですよね。電車はあることはあるんですけど、電車じゃないよね、列車だよね、ディーゼルだからあるんですけれども、本数が少ないというのもあるし、田舎へ行けば行くほど移動が大変ということもあるんで、いつもレンタカー借りて移動しております。今はハイブリッド車とかがあるんで、昔に比べたらもうガソリン代は安く済むんでね、まあレンタカー代だけが4万ぐらいですか、かかるという感じですね。はい、山の中を走っております。空港からね、途中まで有料道路だったんで快適に走行することできたんですけれども、南へ行けば行くほど山の中を通ってこのぐねぐね曲がった道をね、進まなきゃいけないと。まあ道は昔に比べたら良くなってるんでまだ走りやすいんですけれども、結構カーブが多いんですよね、山の中なんでね。街灯がないんでね、夜とか走るときは怖いんじゃないかなと思います。まあ、幸いね、明るいうちに移動するんで、ここ夜走ることはないんですけれども、ちょっと怖いですよね。はい、目的地に近づいてまいりました。途中ね、走ったことない道結構走らされたんですけれども、ナビにね、新しくできた道なんですかね、結構走りやすくなっておりました。はい、最初の目的地に到着いたしました。鹿児島へ戻るといつも来る場所、毎回来ている場所、知覧特攻平和会館でございます。ここはね、絶対必ず来る場所となっております。5年ぶりですよね。はい、いや懐かしいというかね、まあいつも見慣れた場所という感じなんですけれども、この日はね結構車多いんですよね。駐車場もね車でいっぱいで、前回来た時はそんなに車なかったんですけれども、あとね、何日か後にここ何か開催される準備されていたんですよね。あと自衛隊の方数名ちらほらお見えになっておりました。そして修学旅行生が結構多かったんですよね。ということで到着いたしました。今回ね、ここを訪れる一つの目的がこの噴水なんですよね。新たに作られた噴水になるんですけれども、これは寄付によって作られた噴水となっております。これをね確認するために今回鹿児島に来ることにしたんです。本当はね、完成したという連絡いただいてすぐ
去年行こうと計画してたんです。ただタイミングが合わなくて1年延期して、やっとこの日に見に来ることができました。この噴水は寄付を募って作られた噴水でして、こちらに寄付した人の名前が刻まれております。この噴水はですね、元プロ野球選手で、タレントの長嶋一茂さんの申し出と寄付があり、改めて寄付を募ることになり、うちからもね寄付させていただきました。なのでここに私の母の名前が刻まれております。なのでそれを確認したいということもあり、今回訪れることになったんですね。で、今思えば私の名前でも寄付しとけばよかったなと思ってたんですね。なぜかと言いますと、後からちょっと出てきますけれども、この地に、祖父の名前も刻まれていて、そうなると祖父、そして母で私、3世代ここに名前を刻んでいるということになるんで、ちょっとね、今から思うと寄付しておけばよかったなとつくづく、後悔しております。そしてハヤブサですね、見えてまいりました。映画で使用された戦闘機ハヤブサです。結構もう風雨にさらされて劣化してもうないかなと思ってたんですけども、ちゃんと健在でしたね。はい、知覧五穀神社でございます。こちらにですね、私の祖父、そして祖母の弟さんが祀られています。こちらに祖父の名前が刻まれてます。こちらが特攻平和観音です。特攻で亡くなられた隊員さんたちがここに祀られています。ということで、知覧特攻平和会館からお送りいたしました。